なんてこと。あいつら何者だってばさ。ハチやツルシ、アカデミーでは俺と同期だった芸人だ。芸人？あれで？あいつは里が観光地化した現状に我慢ならないでいるんだ。早く電気を助けに行かねえと。いや、まずは長十郎様に報告を。それはダメだ。騒ぎが大きくなったら修学旅行が中止になっちまう。ねえ、君強いんでしょ？大人に頼らなくてもいいと思うんだけど。それは大ごとにならねえようにうまくやるから、力を貸してくれ、カグラ。わかった。だいぶ時間が経っちまったな。急ぐってばさ。この辺のはずだけど。電気、大丈夫か？ボルト君。おい、さっさと電気を返せってばさ。そいつはてめえら次第だな。全員で俺に土下座したら考えてやってもいいぜ。はあ、そんなことするわけねえだろ。調子に乗ってんじゃねえぞこら。ハチヤ、いい加減にしろ。こんなことをして何になる。うるせえ、てめえは引っ込んでろ、木の葉に尻尾を振る犬野郎が。こいつは俺たちと木の葉の戦争だ。今時戦争？絵に描いたように頭の悪い連中だね。やっぱめんどくせえ。君たち騒ぎは起こさないんじゃ。でもあっちはやる気みたいだぜ。ちぎりの忍びの恐ろしさ、体で分からせてやるよ。あの印は公務結界術。君が、これで外からは何も見えねえ。お前たちはこの霧の中で誰にも助けてもらえず、俺たちにボコられるんだよ。つまりどんなに暴れても外から気づかれないってことか。好都合だね。ああ、バレたら修学旅行が中止になっちまうからな。待て、みんな落ち着け。向こうに行ってくれる？これだけの人数揃えたんだ、昼間みたいには行かねえぜ。てめえらやっちまえ。超重機が、下がって体勢を整えろ。何しやがる。影分身の術。自分たちの罠にはまってりゃ世話ねえってばさ。死ね。相変わらずその刀は飾りか。てめえみてえな腰抜けが忍び刀死人衆になれんのかよ。ちぎりの里の恥だぜ。カグラ来るな。なんだよ、そいつも一緒に切っちまえばいいのに。あん時みてえによ。うるさい、カグラ。いいこと教えてやるよ。こいつは刀を持つと人が変わっちまうんだ。アカデミー時代に同期が血の海に沈められてんだぜ。デタラメ言ってんじゃねえぞ。嘘じゃねえよ。何しろこいつは四代目水影ヤグラの孫なんだからな。マジかよ。それが今ではこのざまだ。人を切るのが怖くて刀が振れなくなっちまったんだとよ。情けねえ。てめえ、櫓の孫ならそれらしく振る舞ってんだ。俺は櫓とは違う。
ああそうだな、てめえはヤグラとは違う、ただのボンクラだ。カクラ捕まえた。よっなんだよその木刀は。